はい、どうも皆さんこんばんは。それではリップキス続きやっていきましょう。早いものでもう少しで個別ルートに入りそうというところなんですけど、翌日の放課後、これなら4人入っても大丈夫だろう。女の子を入れても大丈夫なように部屋を片付ける。見つかるとまずいタイプのいかがわしい本は厳重に押し入れの奥だ。特に双葉さんに発見されようものなら何を言われるか分かったもんじゃない。まあ確かに真面目だからな。いらっしゃい。ベッドの下とかベタなとこ隠さないあたり偉いと思う。インターホンに出るまでもなく、真由里は双葉姉妹を招き入れた。ここ立石君の部屋？汚い部屋で申し訳ない。真由里の部屋でやろうとしたんだけど、あいつの部屋足の踏み場もないものでさ。失礼しちゃう。足は踏めるよ。座れないけど。一緒だよ。お前は客人に立ったまま勉強させるつもりか。そういうことなら仕方ないわね。リビングでいいと思うんだけどな。お姉ちゃん落ち着かないね。ゆいちゃんの指摘通り、双葉さんはキョロキョロと部屋を見渡し、らしからぬ落ち着きのなさを見せていた。ゆいり、あなたは平気なの？その男の人の部屋でしょ、ここ。一回入ったことあるし、ゆいりちゃんは。お兄さんの部屋に入るのは初めてじゃないから。これ怒られそう。平気かって言われるとドキドキしちゃってるよ。そう、それならいいけど。いいんだ。自分の部屋だと思ってくつろいじゃってよ。あ、そこにある漫画とか読んじゃってもいいからね。勉強しに来たんだよな。ここは俺の部屋だし、俺のセリフだし。っていうか勉強会なんだから漫画を読むのはなし。冗談冗談。あ、お客様が来たのに、私ってば飲み物も出さずに。ごめんね、待ってくるよ。真由里は勢いよく階段を駆け下り。楽しい妹さんよね。まあ元気だよね。はっきりバカっぽいって言ってくれていいよ。同じ妹でもゆいちゃんとは大違いだ。そんな、まゆちゃんはいつも元気で楽しくってとっても羨ましいです。たまにくらい真面目なところがあってもいいんだけどね。噂が届いたかのように、開花からはバカっぽい大きなくしゃみが聞こえてきた。私の悪口でも言ってた？うん。コーラとウーロン茶のペットボトルとトレイに4つのコップを乗せた真由里が現れた。真由ちゃんは元気で羨ましいって話をしてたよ。汗かきながら言うセリフじゃないと思うけどね。そう言ってたのはゆいちゃんだけだ。嬉しいね。嬉しいからゆいちゃんにはコーラ大盛りサービスだ。わわわわ。ドポドポとコップになみなみとコーラを注ぐ。おいこぼすなよ。ベタベタになるんだからな。はい、絶対こぼしません。まゆりちゃんに言ったんでしょ。あ、今のはゆいちゃんに言ったんじゃなくて。そろそろ真面目に勉強するわよ。ああ。はい、お姉ちゃん。てかこれさ、面白いのがさ、まあどっちルートでも確か3つ目の選択肢って勉強会で誰と勉強会するかみたいなルートになるから、ここが共通なんだけどさ、なんでか知らないけどさきちゃんの好感度上がってる状態なんだよね、こっちルートでも。はーい。誤解がなくなったからかもしれないけど、基本的にはいい人だからね、掃除君。あー、真面目に勉強してるわ。俺の部屋の中で4種のペンの音が響く。双葉さんが目を光らせる中、俺たちは真面目に黙々とテスト勉強に励む。ふぅ、ふぅ、励んでいたが、そわそわし始めて。もうダメだー。早いよ。
真っ先に音を上げたのは予想通り真由里だった。なお勉強を開始してわずか15分後である。静かすぎる。 BGM かけよう。そうね、それはいいかも。クラシック。1年生組はそっち、私と立石くんはこっちでね。え、クラシックかける前提。はい先生。いきなりわかりません。どのあたりが問題文が。おい、それはもう論外のレベルだろう。去年と大体同じ範囲ね。同じ問題が出るとは限らないけど、ある程度押さえておかなきゃいけない部分は決まっているものだから。ここと、ここの部分重点的に覚えてみて。8割方出題されると思うから。真面目っていうか、まあテストの範囲なんか過去問あろうとなかろうと決まってたりするからな。なんでわかるの？エスパー？だいたい重要なのはちゃんと先生とかがここ絶対テスト出すからねとか言うからね。あれなんかドラマとかのテンプレ発言なのかと思わせといて割と言うからね先生は。ここテスト出すからねって。そんなわけないでしょ。今までの経験からよ。先生の癖とか出題傾向からなんとなくね。へえ、そんなのあるんだ。なんかゲームの攻略法みたい。まゆりちゃんはそういう考え方をした方がいいのかしら。あ、そう、テストって詰まるところゲームなの。点取りゲーム。まあ正しい答え当てはめるだけだからな問題文に。点取りゲーム、ハイスコアを目指せってこと？ハイスコア、そういうことになるのかしら。あのね、多分マイクにはそんなに音入ってないんだと思うんだけど、最近家出してたニャンコが今朝帰ってきまして、その子を僕が膝の上に乗せた状態で録画してるんで、あのね、他2匹がすげえね威嚇しながら近寄ってくるんだよ。近寄ってこなきゃいいのに。猫ってなんで近寄ってくるんだろうね。チラッと俺に目線を飛ばしてきた双葉さんはゲーム用語には疎いらしい。前にも分かりやすく説明するとだな、シューティングゲームがあるだろ。ある。打ち上げ花火みたいな弾幕大好き。弾幕？ああ、マユリ結構上手いよな。シューティングゲームで一番大事なことはなんだ？敵を倒すこと。倒さないとやられちゃうからね。そうだな。じゃあ敵を倒すにはどうしないといけない？敵の攻撃を避けながら弾を当てないといけない。でも次から次に敵はいっぱい出てくるな。その敵をどうやって倒してる？出てきたら片っ端からやっつけてるよ。何回かやってるとだんだんパターンも覚えるしね。右から来たら次は左ってお約束もあるし。まああるね。それだ。どれだ？テストも一緒なんだよ。敵はテストの問題、弾は溜め込んだ知識だ。お溜め込んだ知識の数々を敵にぶつけてやっつける。繰り返しやることでパターン、試験範囲を覚えちゃうんだ。それにテストにもお約束ってのがあってな。さっき双葉さんが言ってたのはそれだ。テスト問題をやっつけると得点が上がる。ハイスコアだ。うるせえな。あれ、テストが楽しいものに覚えてきた。そうそう、マユリが思ってるほど分からなくもないし辛くもないんだぞ。私もやればできるような気がしました。嫌だ嫌だと思いながらやるから辛くなっちゃうんだ。もっと楽しんでいけ。おお、やったったんぞ。ゆりちゃんファイト。お前もだよ。うん、頑張ろうまゆちゃん。
1年生組は再び机に向かい、ペンを走らせ始める。ビシューン、ズビビビビビ、ズババババババン、ドカーン。うるせえ。俺のせいで完全にシューティング系部門になってしまったのか、 SE をつぶやきつつ問題を解く妹の姿はどうかと思わなくもないが、やるじゃないお兄さん。この顔かわいい。双葉さんがそっと俺の耳に口を寄せてくる。暴論すぎる気もするけど、やる気になってくれたならそれに越したことはないわ。まあ、若干無理やりだよね、言い方はね。さすがはお兄さん、妹の扱いがお手のものね。ウィンクがかわいすぎる。伊達に生まれた時からこいつを見ちゃいないからね。血がつながっているからこそのなせる技かしら。ちょっと羨ましいわ。あ、そうか、双葉さんとゆいちゃんに直接のつながりはないんだっけな。あんま関係ないと思うけどな、ここまで仲良ければ。ねえお姉ちゃん、ここどうしてもわからないんだけど、防戦部のその日はいつを示すか。ほら、隣の行にヒントが書いてあるじゃない。え、国語かな。あ、これ、あ、でも5文字以内ってこれだと長すぎちゃうよ。その内容を凝縮した5文字以内を文中から探せばいいの。多分答えが書いてあるのは始まってすぐか、逆におしまいの方じゃない。そうなんだよね、国語のテストって。あの漢字テストは俺昔から苦手だったけど、覚えらんないから。読むのはできるんだけど、書けって言われたら、いざ振り仮名だけ振られててその漢字書けって言われたら、同じ意味の漢字も多すぎるからねあの漢字だけは苦手だったんだけど、文章問題はね、子供の頃からすげえ得意だったと思う。うん、探してみる。国語だけは70とか80とか以下になった記憶がない。これかな。すぐにその答えそのものを教えるのではなく、的確なヒントでもって、答えにたどり着かせる。人に教え慣れている見事な手腕だった。お見事。褒めても何も出ないわよ。ところで立石くんの方もあまり進んでいないみたいだけど。まだ9月の範囲をやってるところでさ、先生に教わってないからなかなか。仕方ないわね。分かりにくいところはどこ。いやいいよ、双葉さんは自分の勉強を。もう試験範囲は一通り覚えたつもりよ。でもつもりになってるだけかもしれないからね。より理解を深めるには人に教えて客観視するのも大事なの。そうだね、迷惑だなんて思ってないわよ。どうやったら覚えやすいってか、教えるときに分かりやすい覚えやすいかっていうのって、結局頭で考えないと分かんないことだから、そういうことやると結局自分の身にもなるんだよな。分かる人には分かると思うけど、俺はそれで高校時代、まあ1回しか定型テスト受けた覚えないけど、バカみたいに点数良かったもん、数学以外は。修学旅行もあったし前半はあまりテストに出ないと踏んでいるんだけど、出そうなのはこの辺りかしらね。文法を問われるくらいだと思うわ。それで9月の現代文は終了。あ、漢字の読み書きは当然できるようになっておきなさい。確実に点を取れるところなんだから。ありがとう。双葉さんに言われたようにふと客観視する。テスト勉強ではなく今の環境にだ。日々のプライベートを過ごしている俺の部屋に、妹を含めた3人の女の子が顔を突き合わせている。男女比率1対3のプチハーレン。俺はなんで男なら誰もが羨みそうな環境で勉強しているんだ。でも21でも一緒じゃない？ねえ、早ねえんとこ行って21でも一緒だよ。むしろそっちの方が。あとは
人の殺意を借りたくそうよ。立石くん、どうしたの？お兄さん、ちょっと顔が赤くないですか？体調が悪いならベッドで横になっても、その私たちは気にしないですから。いやそんなことは全然。頬がほてっているのは俺自身が誰よりも分かっている。彼女たちの視線が急に気恥ずかしくなってきた。やっぱり難しいものは難しい。その中、マユリは難問に頭を抱えていた。俺のことはどうでもいいから続けよ。真面目に試験範囲を教えてくれ。勉強の方にもっと意識を集中させないと煩悩に屈してしまいそうだった。まあね、女の子3人だからね。気がつけばより短くなった日は落ち、外はすっかり夜の様相だった。あら、もうこんな時間なのね。ユイリ、そろそろおいとましましょう。うん、お姉ちゃん、うちでご飯食べていけば。作るのは兄だけどね。お兄さんの手料理ですか？そういえば立石くん料理できるのよね。いいわね、家庭的な男の人って。さきちゃんって欠点ないけど料理とかってできんのかな。人様にご馳走するほどのものじゃないけどね、食べれないほどのものでもないかな。味見してみたいところだけど、ママがご飯用意してくれてるはずだから今日のところは残念だけど。ママ？母よ。残念ですけど、お兄さんの手料理はまた今度です。うん、じゃあ兄のご飯はまた明日かな。明日も勉強会するつもりだったの？あれ、違ったの？っていうか私、みんなが集まってくれなきゃ絶対に勉強サボる。その自信満々の発言やめろよ。断言するな。ちょっとは勉強が楽しくなったんじゃないのか。兄に騙された。やっぱり勉強は大変だよ。まあシューティングゲームの弾はもともと無限だからな。どうやら俺の下先三寸だけでは一日勉強させるので精一杯だったらしい。でもゆいちゃんとさきさんと兄がいてくれれば明日からも頑張ります。ゆいりは明日も来るつもりなんでしょ？うん、まゆちゃんと一緒に勉強する。お姉ちゃんがダメって言うなら考えるけど。仕方ないわね。立石くんが迷惑でなければまた明日もお邪魔していいかしら。あ、ナチュラルな流れでさきちゃんもっていう感じなのね。むしろこっちが迷惑かけてるくらいだよ。優秀な家庭教師にはこっちからお願いしたいね。了解。でも私の家庭教師代はそんなにお安くないわよ。お手柔らかにしてもらえると助かるけど。そうね、お題として明日の晩は立石家ご自慢の手料理を2人分用意してもらえるかしら。かわいい。こういう言い方いいよね。まだだね。翌日、そうくんの方テスト勉強ははかどってる？ああ、双葉さんのおかげで遅れはすっかり取り戻せた感じかな。さすがはさきちゃんだ。やっぱり教え方上手なんだね。かのちゃんは早姉に教えてもらってるんだろう？うん、さすが。去年やってただけあって物知り。教えるの下手って言ってなかったか。そうだよ、そうくん聞いてよ。おう、なんかあったの？お姉ちゃん、私に勉強教えてくれてるじゃない。3年生なのに。受験生なのにね。そうだな、テストのない3年生だから教えられるんだろうけど。3年生のこの時期にテストがないのは学園のテストではなく
志望校に向けた勉強をするため、受験シーズンを間近に控えているからだ。進学、そうだよ、受験するんじゃないのか。早めが受験勉強してるイメージ全くないんだけど。そうなの、お姉ちゃんもう進学先決まってたの。へえ、もう、めちゃくちゃ早くない？うん、推薦だって。テニスの家業を継ぐ人を抜かせば学年で一番だったみたいよ。さすがは早根先輩ね。ああ。マイペースに見えてあれかとやることやってるから、なんかあったよね、いつも驚かされるのよ。まゆりちゃん水没イベントの時に早音が休みの日に学校来てるみたいなイベント。さきちゃんはお姉ちゃんの進学の話知ってた？いいえ、全然。家族の奏が知らなかったのに私が知ってるはずないじゃない。同じ部活の先輩と後輩関係の双葉さんだが、どうやら彼女も知らなかったらしい。でもまあ、早音先輩ってスポーツも勉強も優秀だからね、別に不思議じゃないっていうか。まあ確かに驚きはするけど不思議とは思わないのが不思議なのよね、早音先輩。ややこしいけど言いたいことはわかるよ。私もお姉ちゃんの不思議さにはよく驚いてるもん。でも進路か、そういう時期よね。早音先輩が卒業となるとちょっと寂しくなるわ。まだ何ヶ月も先だよ。まだクリスマス前やぞ。何ヶ月なんて、今11月頃でしょ。あっという間よ。立石くんが来てもう2ヶ月になるのよ。え、ああそうか、もうそんなに経つか。本当だ、なんだかあっという間だったね。そう思うと卒業も確かにあっという間かも。でもお姉ちゃんに会いたくなったらいつでもうちに来ればいいよ。さきちゃんならいつでも歓迎するから。え、そうね、その時はお茶菓子の一つも持ってお邪魔させてもらうわ。ルートキャラじゃない女の子たちが仲良くしてるの微笑まし。俺たちの勉強会が始まって早5日、テスト前日の勉強会最終日、最終確認だ。双葉さんのお手製小テストの採点が今終わり。うん、まゆりちゃん65点、ゆいりは85点ね。まあ65点取れ、このくらい取れれば赤点はないんじゃないかしら。あーでもどうなんだろう、なんか赤点の基準ってさ、人によるよ、人ってか学校によるよね。俺の学校はね、高校の時は半分以下とかじゃなかったかな、確か。あ、半分以下ってことね、平均点よりちょっと低いとっていう感じだったかな。あれどうだったっけな、全然覚えてないけど。やったすっげー、だいたい50点とか取れてればセーフじゃないの。私すごいすごい。ゆいちゃんに負けたことは気にすることはなく、あまり見たことない得点に参りは大興奮。ああすごいすごい、先生がいいからだな。わしわしと真由里の頭を撫でてやる。へへへ、私だけじゃなくってゆいちゃんもなでなでしてあげてよ。ゆいちゃんの方がいい点だったんだから。お姉さんに刺されますけどそれ。え、あのお姉ちゃんなでてもらってもいいかな。目の前にいるお姉さんにお伺いを立てるゆいちゃん。別に私に聞かなくても、ゆいりがしてほしいならしてもらえばいいじゃない。あって一番文句言いそうじゃん、さきちゃんが。うん、あのお兄さんお願いします。ゆいちゃんいい子いい子、よしよし。なんでそこまで。お姉さんの了承も得たということで、俺はゆいちゃんの頭を撫でてあげる。口
口元をほころばせる俺のなでなで程度で喜んでもらえるなら安いものだ。サキさんもやってもらえば、アニーのなでなで気持ちいいよ。それはマジで刺されるパターン。グリグリは痛いけどね。あ、私は結構。立石くんも随分と勉強してるわね。いや、どうだったかな。私たちが帰った後も結構遅くまでやってるでしょう。あれかもしんないなって思ったんだけど、どうだったかな。ま、それなりに教えてもらったところの復習くらいはね。この伸び方はその程度じゃ。ううん、人の努力を根掘り葉掘り尋ねるのもやぼね。この分だとうちのクラスの上位狙えるんじゃないかしら。お、双葉さんとやり合えるかな。どうかしら。やり合うつもりなら受けて立つわよ。クラス委員としてクラスの1位の座は譲らないんだから。何はともあれ期末テスト頑張りましょう。なんかね、補習でせっかくの冬休みが潰れるなんて残念なことにはならないようにね。個別ルートの入り方がちょっと重かった気がするんだよな。俺の記憶が正しければなんだけど。おお、確かね。そして双葉姉妹は我が家を後にしていった。そして最後の追い込み、とどめの一夜漬け。兄まだ頑張ってるの？よくやるね。あまりみっともない結果は残せないからな。眠いなら前よりは先に寝てていいぞ。眠いまま勉強したって頭に残らないからな。やるなら早く寝ちまって早く起きた方がいい。早く起きるっていうパターンはないだろうけどな。そのまま廊下でぶっ倒れてしまいそうな声を出しながらも、参りはなんとか部屋には入っていったらしい。ちょっと換気するか。うっ、寒。もうすっかり冬だな。開けた窓から吹き込んできた夜の風がすっかり冬の冷気をまとっていた。見上げた空はえらく澄んでいて、星もよく見える。ん？星と星を結んだ星座のように、ほんの一瞬だけ夜空に浮かんだように見えた顔は、一体誰のものだったんだろうか。知らねえよ。まあ、ポエマー的なことを言わないでください、急に。はい、ということで今回はこの辺で終わりにさせていただきます。試験当日っつってた今かな多分。はい、今回はこの辺で終わりにさせていただきます。多分本当にあと2パートくらいで個別ルートに入ると思うんだけど、俺チャート数よく覚えてないし、水曜日に撮って今金曜日の深夜に撮ってるはずなんだけど、もう散々 10分もかけてないから5分くらい話してたはずのチャート話の内容もう忘れてるからね。俺の記憶力は当てにしちゃいけない。当てにするっていうか、あのね覚えてることより覚えてないことの方が多いし、覚えてることも忘れてたりするから、ふとした拍子に思い出すことはあるんだけど、最近まあ体調の関係もありきで若干頭がぼーっとしてることが多いからそういう感じなんだけど、はい、まあちょっと無駄話が長くなっちゃうんであれですけど、最近なんかギャルゲーの後すごい俺無駄話してる気がするけど、まあいいよね、みんな気にしないよね。俺は気にしない。はい、ということで、また次回ねお会いしましょう。ありがとうございました。